質問はですね、人をよりどころにせずに法をよりどころにしなさい。これは経度観にありますので、まず開いていただきたいと思うんですけれども、468ページ、左から2行目ですね。今日より法によりて任によらざるべしと、こういうふうに、教えられていますですね。今日より法によりて、だからよりどころにするのは法であってですね、人ではないと、こういうことです、ね、法ではあるけれども人ではないということです、ね、よりどころにするのは、法であって人ではないということですね。これはどういうことかということですね。これはですね、分かりやすく言えばですね、法っていうのは、その人の、まあ説いている真理ですね。そして、それが、習慣となっているもの、こういうことです、なかなかこの辺が難しいんですけど、仏教の言葉でですね、真理をですね、理と言います。それに対しそれが、その人の習慣となっているものを自というんですね。だから、その人が、例えば善知識という人が尊いのではなくて、その善知識の説かれている教えが尊い。わかりますかね。善知識が尊いのではなくて、善知識の説かれている教えが尊いんです。何回でも言いますけどね、善知識が尊いのではなくて、善知識の説かれている教えが尊いんです。教えが尊いっていうことは、教えをね、聞いている人が理解しなかったら意味がないんですよ、ね、教えが尊いっていうことは、その教えを自分が理解して初めて意味があるんです。だから例えば、私自身がある真理を知っていて、その真理を伝えようとしているとした場合ですね、その聞いている人がその真理を理解して初めて意味があるんです。わかりますかね。例えば私がこうですよって言ったと、それに対して聞いた人が、あ、そうなんだと思ってそこで止まってしまうと意味がないわけで、私の理解したものはこうなんですけど、これでいいですかって返すと、そうそう、いやいや、そうじゃなくてこうなんですよってこう返していくわけ。これを何度も何度も繰り返して初めて一つの真理がわかるんですね。だから親鸞上人はこのことについてですね、次のように教えられています。463ページですね。右から 1,2,3,4,5 行目にですね、真に二種ありね、信じると言っても2つありますよ。1つには真ですね。1つには真、2
二つには具ですね。一つには心、二つには具。最初の心っていうのは頭で、あ、そういうことかと合点した、納得したことを心って言いますね。もう一つは納得したことを実践しようとしている、ね、実践に移していることが具。ね、核のごとき人はまた真ありといえども信じてはいるけれども推具するあたわず実践に移していない。この家に名付けて真不具足という、信じていないと言うんだと、こういうことですね。だから、法が尊いのでその法を聞いたら必ず実践に移すということ。だから真理、こういう真理ですよと言ったらその真理を実践というね形に移していく、こういうことですね。実践という形に移す。だから法が尊いってことは、必ずですねその真理を聞いたら実践に移すわけです。で実践に移さないものっていうことはまだ真理が分かっていないので教えを聞かなくちゃいけないと、こういうことです。でもう一つありますね、真にまた二種あり、一つには門より生ず、門というのは聞くってことですね。もう一つは死、死というのは、聞いたことをよく頭で理解するってことですね。頭でそれをよく、考える判断することを死と言います。でこの人の信心は門より生じて、ただ聞いて鵜呑みにして実践するばかりでってことですね。死より生ぜず、自分でよく納得していないと。この家に名付けて真不具足というと、信じていない人だというんだと。非常にまあ質問自体が難しいんですけど、人が尊いんじゃないですね。その人によるんじゃなくてその方が尊いので、その法を受け取るまで徹底的に尋ねればいいんです。徹底的に尋ねる。だからこうですよって話を聞いてよく納得できなかったら聞いていいんですよ。こうなんですかと、いやそうじゃなくてこうなんですよと、いやこうなんですかと、いやそうじゃなくてこうなんですよと、それを何度もやって初めて一つのものが理解できるので、例えば私がこういうことをしなさいと言ったからといってね、それをそのまま鵜呑みにしてやってしまうと、さあ仏法が分かっていないってことになっちゃう。だから仏法っていうのはなぜそれをしなければならないのかっていうのが真理ってことですね。そしてそれがよく分かったら必ず実践に移すってことです。こういうことですね。解いている人も本当に分かっていたら実践しようとしているってことです。つまり話してはいるけれども実践に移していない解く人がいたらですね、そうおかしいわけですよ。本当に話していたことがよく分かっているなら話している人がまず実践しようとしている、できているかどうかは別ですよ、実践しようとしている、字に移しているってことです。理が分かっているなら字に移そうとしていると、こういうことです。習慣しようと、例えば、掃除が大事ですよって話をしたら掃除を実際にやろうとしているってことです。それができているかどうかは別ですよ。整理が大事ですよって話をしたら整理を、実践しようとしている、こういうことです。だからよく納得しているものは必ず実践に移す。だからといって、実践しなくちゃいけないということでよく分からないうちに実践に移してもいけませんよっていうところなんです。だからその人が尊いわけじゃなくてね、その説かれてる法が尊い。だからその法が教えている内容が分かるところまで尋ねないといけないわけなんですね。わかりますかね。そして人が尊いわけじゃなくてその法が尊いっていうことは、その法を自分が身につけたらその人と同じような徳が身につくっていうことなんです。
だからある特定の人が尊いわけじゃなくてね、その人の持っている徳が尊いわけで、仏法を説く人は自分の中だけでその徳をとどめるのではなくて、その徳を一生懸命プレゼントしようとしてくださっている人なんです。その持っている徳をプレゼントしたら、聞いた人はその人の持っている徳が身につくので、その人と同じように法が解けるようになるということです。わかりますかね。なかなか難しいんですけど、うん、その人が尊いとなったらね、例えば私が法を解く、その人が尊いなら私が尊いってことですね。そうすると、皆さんは私のところに人を集めようとすると、ね、皆さん上田さんに会ってください、上田さんに会ってくださいっていうことで集めようとする。これは人が尊いってことです、ね、それに対し法が尊いっていうのは、その人の持ってる法が尊いんですから、法を受け取ったら、相手がね、話してる相手に法が受け取ったら、その法を別の人にも解くことができるわけ。わかりますかね。だから別に私のもとに人を集めなくてもいいってことなんです、ね、私が解く人ならば私のところに集めなくても、その法さえ受け取ればその聞いた人から伝えてもらったらいいですよってこと。法が尊いんだから、人が尊いわけじゃなくてね。だから人によらざるべしっていうことは、その人にすごい力があってね、その人のところに人を集めたらいいってことじゃないわけです、ね、いいのは、大切なのはその法が尊いってことです。もうこの辺がなかなかね分かってもらえないんですけど、図にするとある一人の善知識がいて、その人のところにみんな集めればいいと、こういう考え方が 人に寄っているってことです。だから人に寄っているってことは、ある人がいてこの善知識のところに話を聞いていた、いやこの人は本当に素晴らしいですよと、もう周り中からですね、皆さんこの人のところに集まりましょう、この人からじゃなければ真実は聞かせてもらえませんからっていうことで、この人のところに集めようとする。これが人に寄っているってことです。法によるってことはどういうことかっていうと、いやいや、この善知識さんの話をこの人が聞いたら、ね、聞いたってことは、その善知識さんから法が届いたってことなんです。そしたら、いや、私はこの善知識さんからこういう話を聞かせてもらいましたよって言って、話を伝えることができるわけ。こういうことですね。そうすると、別にこの人は善知識のもとに聞く必要はないんですね、これ。なぜかというと、この聞いた人が法を受け取ったからなんです。法を受け取ったから、この人から伝えてもらえばいいんであって、その人の、つまり善知識のもとに連れていかなければならない理由はないんです。こういうことです。例えば、国が違う場合、遠いですよね。遠かったら別にね、その国に行った方がちゃんと善知識から法を受け取っていたら、その国で解いたらいいんです。こういうことです。法が尊いってことは、法は人を離れて伝えることができるってことなんです、ね、だから善知識っていうのは自分の中に法を、ね、法を貯めておく人ではなくて、法を分け与えていく人なんです。だから分け与えられた人はその法を受け取ることができるから、受け取ったら、他の人に伝えることができる。ありますかね。その例えばこう DVD とかね、そういうものであれば変わらない、はい、それはそのままいきますよね、はい、そのままいきますけど、その聞いた法っていうのは、はい、どの程度なんていうか、こう間違えないというか、それはですね、DVD よりも聞いたものの方が確実なんです。ここがポイントなんですね。いや、DVD の方が正確じゃないか、直接全知識を話した内容を渡すことができる。違うんですね。真理っていうのね、真理、この真理っていうのは、言葉を離れたもの、これ、離言真如っていうんです。
離言真理、つまり言葉を離れたものが真理なんです。例えば私が説法したものを DVD に撮ってそれを誰かに見せたとしても、それは真理の一つの側面しかないわけ。これはエゴン真理って言ってね、言葉によっている真理ってことです。それはちょうど例えるならば、立体的なものをの一部だけね、こう表面だけしかわからないってことなんです。その裏側が見えない、ね、だから DVD で見たとしてもですね、それは賢い人はねパッとわかりますよ。それはその人がすごいんであって、普通はそれを聞いてもわかるのは物事の一面だけなんです。だから、本当はですね、ちゃんとその内容が分かるところまで何度もやり取りしてですね、そして自分の中に、あ、そういうことかと分からんといけないんですね。そう、分かったものが法が伝わったっていうことなんです。こういうことです。だから先ほどの後にですね、義によりて語によらざるべしっていうのが出てくるんですね。これ468ページに、字によりて語によらざるべし。だから DVD とかで映したものは語なんですね。言葉に現れちゃったものなので義ではない。義っていうのは離言真理。だから義を理解しないといけないんですね。語ではなくて義なんです。だから真理っていうのは、そのなんか説法原稿みたいなものを書いてね、こうですよってその説法原稿通りに話をしたらいいものじゃないんです。そうではなくて、自分自身が体験したものを、まあ、いろんな言葉を通して話をしていくのがね、説法なんです。そして自分の体験したものを何とか分かってもらおうとするのが説法なんです。だからその中に含まれた内容を理解しないと意味がないんです。その内容が法なんです。法を理解したら自分の言葉で話ができるんです。だから聴聞っていうのはね、聞いた話をその順番通りに話ができる力じゃないわけですよ、ね、話した言葉が正確に言えるようになるかってことじゃないわけです。そうじゃなくて、自分の中でそれが理解できてね、自分の言葉で話ができるかどうかなんです。その聞いた話をその言われた通りに覚えることが大事じゃなくて、その中身を理解することが大事なんですね。例えば分かりやすく言えばですね、あるお坊さんがですね、子供にですね、いいか、堪忍というですね、堪忍というね、虹が大事なんですよ、堪忍の虹が大事なんですよってこう話をしていたら、子供がね、お坊さん、堪忍って言ったらね、堪忍で四字じゃないですかと、なんで堪忍が二字なんですかってね、子供が聞いたわけです。そしたらね、坊さんがね、違う、堪忍っていうのはね、耐え忍ぶこと、こらえ忍ぶことなの、こらえ忍ぶことが大事なんだよってこうね話をした。そしたらね、子供が、こらえ忍ぶ、え、六字じゃないんですかとね、こういた。そしたらそのお坊さんがね、あんたも本当に分かり分かりがね、頭が悪いやつやな、ポカンってね叩いた。このお坊さんは堪忍が大事なんだよ、堪忍が大事なんだよって言っていながら、その堪忍っていうのはね、こういう時に我慢することですよね。それがちょっと子供が言われたからといって腹が立ってポカッと殴っているっていうことは、堪忍の意味が分かってないわけです。だから言葉の意味は分かっていますよ。だからそういう話を聞いたら言葉の意味は分かる。でもその心を理解するのが仏法ってことです。だから言ってるけどね、結構そのやってない人が多いわけですよ。それはその心が分かってないと思います。結構ね、言うんですよ、こうだよ、こうだよ、こうだよ、でもこういう時にこういうことをするのがあなたの言った意味じゃないんですかっていうのが多いわけですよ。
だからその言った心を理解するのが法を理解するってことなんです。法を理解するってこと。法を理解するっていうのはその心を理解する、内容を理解するってことなんです。だから内容を理解したら自分の言葉で話ができるんですよ。だから言葉を理解していたらね、その応用が効かないわけ。だから仏法を聞くっていうのはあくまでも内容を理解するってこと。その内容を理解したらその内容を自分からじゃなくて他の人から伝えてもらうことができるわけです。こういうことです。だからその内容が理解できるところまで何回も尋ねなきゃいけないんですね、前置式に。で前置式はその相手に対して内容が分かるところまで伝えなきゃいけないんです。もうちょうど尋ねるときはね、子供のように尋ねてください。子供のようにっていうことは、子供はよくね、お母さんがお片付けしましょうねとか言ったときにね、なんで片付けなきゃいけないのって聞くんですよ。そしたらお母さんがね、片付けなきゃいけないの、どうしてって、ね、だから片付けなさいめとかね、お母さん自身が片付けなきゃいけない理由が分かってないってことね。で子供のようになんでって聞かなきゃいけないと。なんでやらなくちゃいけない、なんでどうしてと。それに対して、徳川はこういうことでやらなくちゃいけないんです。いや納得できない、どうしてなんですか。それに対してまた徳氏とはこうなんですよ、こうなんです、こうなんです、分かってもらえるところまで話をする。で子供が、あそうなのかと、だから お片付けをしなくちゃいけないんだということが分かるところまで話をするってことです。この場合なんでお片付けをしなきゃいけないのと言った場合ですね、まあ、一番本質的なところはですね、2つあって、1つは大切なものが壊れるからです、なくなるからです。例えばおもちゃを出しっぱなしにしていたらね、そのおもちゃがなくなったとしても文句言えないです。なぜ片付けなきゃいけないの、それは大事なおもちゃをなくしたくないからです。使った後にちゃんと片付けておかないとね、誰かが踏んだ、誰かがいじった、そしてなくなってしまった、文句は言いません。そういうことを子供に教えてあげなくちゃいけない。もう一つはですね、その場所を誰かが使うからです。あなたの場所じゃないからですね。これはみんなで使っている場所だから、だから他の人がその場所を使いたいとこう思った時にその使えないからですね。だから使い終わったら他の人のために開けなければならないってことです。こういう2つの理由なんです。そういうことをね、こうお母さんがちゃんと子供さんに伝えてあげないといけない。そのためにはその出してあるものが子供にとって大事なものではないとね、片付けることは身につかないと、こういうことです。そういう本質を話をするのが法なんです。で本質を理解したら、お母さんは子供さんにそれを伝えることができる。それを伝えるのが前置式の仕事、こういうことです。だから法が尊いんですね。人が尊いわけじゃない、人が尊いわけじゃないから、人が尊かったらね、その人のところに聞きに行かなければならないということになる。法が尊いならばその人に聞きに行かなくても、その人から聞いた人に教えてもらえばいい。その人が10年間話をしてきたなら、10年間分だけ法が伝わってるはずなんです。そうしたら別に前置式から聞かなくてもいいんですよ。その法の伝わってる人からね、聞けばいいんです。それは何年経っても一人の前置式から聞かなければならないと言ったらね、その前置式は誰に一人として法を伝えてないってことなんですよ。じゃあこの人前置式なんですかと。前置式っていうのは自分が法を伝えてね、その法を伝えた人から伝えてもらえるようにする、それが仕事なんです。だから仏法を説くってことは、聞いた人にもうだ聞いた人が誰かに話ができるような状態にするためにね、聞いた人が誰かにこう話ができるようにねなるために話をしてるんですよ。それは何年間も話をしていながら誰もねその話ができないとしたならば、それはこの人の能力自体に問題がある、とこういうことです。だから法が尊いというのはそういうことですね。
法によって人によらざるべし。だからその人からちゃんと法が受け取れているかどうかが大事ってことですね。だからこの人が善知識かどうかっていうことは、その法がちゃんと伝わってるかどうか、聞いた人からね、誰かに伝わってるかどうかが大事。それに対して人によってしまうとね、この人から聞かなくちゃいけないということで、みんなこの人に集まろうとする。これは仏教の形としてはおかしいということですね。この人にから聞かなければならないということは、この人は誰一人として法を伝えていないということ、こういうことですね。法を伝えているならば、この人から聞かなくてもいいんです。こういうことですね。これが法によりて人によらざるべしということです。例えばその法というのは、例えば今そのなぜ片付けをしなきゃならないのかっていう、その、はい、それはその大切なものがその壊れたりしないためと、その誰かのためにこう場所を空けるという、そのそれも一つの法なんですか。そうです、それも一つの法です。はい、そういうことがまあ目にいろいろ、そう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 。でそれを通して私たちが求めている法というのは、その真理を見抜く方なんです。つまり例えばなぜお片付けをしなきゃならないのと言った時に、パッとそれが出てくる、その物事をまっすぐ見る力を仏教では仏の知恵と言います。それを求めているということですね。それを手に入れれば、さまざまな日常生活の問題を解決することができる。だから全ての問題を解決する元の知恵を手に入れたいと思うのが仏になりたいという心なんです。だから普通私たちが法を聞きたいと言ったら、普通のその一つ一つの問題を解決したいって意味なんですね。でそれをある程度解決してもらった人が、ああやっぱり仏法ってすごいなと、その一つ一つの真理を見抜く力、知恵が欲しい、仏の知恵が欲しいと思って求めていくのが、信心決意を求めていくっていうことです。長くなってしまうかもしれませんが、その信心決意をどのようにして求めていくかということが、教行信証、信心決意のね、求め方ですね。それについて教えられているところが406ページですね。左から 1,2,3,4,5,6,7 行目ですね。ちょっと難しいことですけど、ちょっと説明させてもらいますね。般若とは如に達する絵の 7里と。般若っていうのはですね、これは物事の真理を見抜く力です。その真理を見抜くことによって、全てのものをまっすぐ見ることができてですね、そしてそれによって真如ですね、真如に達することができる。わかりますかね。406ページの左から 1,2,3,4,5,6,7 行目に、般若っていうのは、私たちが求めている知恵はですね、さまざまな知恵の中でこの般若の知恵を手に入れようとしているわけですね。その般若の知恵っていうのは、物事をまっすぐ見る知恵ってことです。例えばなぜお片付けをしなければならないの、それはこうだっていうふうに見抜く知恵、これが般若の知恵。その般若の知恵を手に入れることが私たちの目的なんです。でそれはどのようにして手に入れることができるかということなんですね。それが書かれてある。で方便とは言に通ずるの知の性なりっていうのは、方便っていうのはですね、相手を幸せにしていこうとする働きかけを方便と言います。で言に通じるっていうのは、相手を幸せにしていく、まあいろんな手立てっていうことです。で如に達すれば、すなわち心行若滅なりっていうのは、如に達するっていうのは、般若の知恵を手に入れてですね、真如に達成すれば、心の、煩悩がですね、全てなくなって清らかな心の状態になると。で言に通ずればっていうのは、方便によってさまざまな手を尽くす、相手を幸せにしようとさまざまな手を尽くすことによって、周期を顧みるっていうのは、さまざまな相手の姿が見えてくるってことですね。
だから一生懸命相手を幸せにしようと努力すればするほどですね、相手の姿が見えてくる、相手の姿が冷静に見えるようになってくるってことですね。木を顧みる後、つぶさに応じて無知なりっていうのは、相手の姿が見えてきたその知恵というのは、相手をまっすぐ見ることのできる知恵、無分別知っていうことですね。無知っていうのは無分別知っていうことで、相手をまっすぐ見ることのできる知恵ですよと。で、弱滅の絵、また無知にしてつぶさに顧みるっていうのは、今度は、無分別知っていうのを手に入れることによって自分の心の汚れも取れてくるってことです。だから相手に一生懸命幸せになってもらいたいと接することによって知恵が体得でき、その知恵によって自分の心の汚れも取れていく。わかりますかね。だから相手を幸せにしようと働きかけることによって得られる知恵が般若の知恵なんだってことです。それによって、自分の心の汚れが取れてくるということです。つまり相手を幸せにしていかなければ、私自身の心の汚れは取れていけないし、般若の知恵、つまり法を体得することもできないということです。ですかね。だからどうしたら救われますか、どうしたら幸せになれますかと、どうしたら信心結合できますか、その答えは相手を幸せにしていこうとさまざまな手を尽くすことによって、なれますよと。それによって知恵が体得できると。その知恵によって自分の心の汚れが取れてくるということをここで書かれているんですね。で、しかれば、すなわち知恵と方便、この知恵と方便というのはですね、この知恵というのはその般若の知恵のことです。で、方便っていうのは相手を幸せにしていくっていうことで、愛よりて動き、愛よりて静かなりということで、お互いがですね、動いて静かっていうのは、自分が一生懸命相手を幸せにすることによって知恵を体得し、その知恵を体得することによって心の汚れが取れて、まあ心のが静かになっていくってことなんですね。で、道の上を叱せざることは知恵の苦なりっていうことで、道の上っていうのは相手を一生懸命幸せにしていくままが、上が叱せざるっていうのは、自分の心の汚れが取れていくのは、その相手を幸せにすることによって知恵を体得するからなんだと。で、上の道を排せざるはっていうのは、自分の心の汚れをなくすことに心を向けていってですね、行くことで精一杯で、相手を幸せにしようとしていない、していこうとしない状態をやめるということで、つまり自分の心の汚れを取るっていうのは情、道っていうのは相手を幸せにすると。だから自分の心の汚れを取っていこうとするままが、相手を幸せにしていこうとするのは方便の力、相手を幸せにしてあげたいという心によって起きるんですよと。だからこの家に知恵と慈悲と方便と般若を摂取しということで、知恵と慈悲によって、知恵と慈悲と方便によって般若を体得することができるんだと。で、般若方便を摂取するということで、般若によってまた方便が、起きてくると。で、左から3行目にですね、もし知恵と方便とによらずは菩薩の方、すなわち上座さることを知るべしとなると。つまり実際に相手を幸せにし、そして幸せにすることによって得られる知恵、その知恵によってまた自分の心の汚れを取り、また相手を幸せにしていくという、そのサイクルを続けていくことによって仏になれますよということです。で、もし知恵がなくして世上のために一生懸命頑張っていたら天道に出せんということで、一生懸命頑張っても空回りしますよと。もし方便なくして相手を幸せにしようとしなくて、一生懸命仏の悟りを得ようと思ったら、実際を称せんってことで仏にはなれませんよっていうことでね。要は何が言いたかったかっていうとですね、この無分別知というですね、物事をまっすぐ見る力というのは
相手を幸せにしていこうと働きかけていかなければ得られないものであり、その得られた知恵によってしか自分の心の汚れを取ることはできないってことなんです。難しい話でしたね。まあ、要はとにかく相手を幸せにしていこうとこう一生懸命やっていかないと自分自身の心の汚れは取れていきませんよ、仏になることはできませんよっていうことがここで教えられているってことです。だからどうしたら信心決意できるか、それは相手を幸せにしようと右往左往としていくことによって得られるものなんだってことです。その今のお話ですと、はい、何もこう信心欠如というそういうようなそのガラッというようなそのあるものがなくてもこう徐々に徐々にとこうなっていきますよ。はい、なっていきます。徐々に徐々にその水際のことが書いてなくて、はい、徐々に徐々に仏になっていくみたいな感じ。そうです。だけど信心欠如しなければならないのはその相手を幸せにしてあげたいという心が続かないからです。信心欠如というのはその心がどんなことがあっても崩れなくなるという、そういう身になるということですね。だから信心欠如にしてですね、相手を幸せにしておこうと方便を徹していかないと仏にはなれないということ、こういうことですね。ここにはその水際のところは書いてないですね。これはあくまでもこの部分は信心欠如した後の世界についてね、仏までの到達の方法について説かれているので、神前のことではない。神前でもそれをやっていたらいいですよってことです。はい、こういうことです。ちょっと休憩したいと思います。